昨日の件で第2話を2回見ることになってしまったのですが、やっぱり長作ひろみさんの演技は上手だなと思います。普段ドラマを見ても泣かない私が号泣していませんが、うるうる。皆さんの感想を見ていると、舞の発熱の原因をしっかり説明してほしいという意見が多いようですね。原因不明のまま終わらせたちむどんどんの影響でしょうか？ちむどんどんと違うのは、ちゃんと病院へ行っているということでしょうね。そして、両親が病気に向き合って、悩んで、娘のために何ができるかをしっかり考えていることですね。前に付きっきりになって、兄のことが気になりますけど、実際はね、原因不明で終わらされる病気って多いんですよね。私の場合だけかもしれませんけど、体調悪くて病院へ行って検査しても検査に異常が見つからなければストレスですねとか、しっかりした病名を言われる方が稀でしょうか。それくらい人間の体って複雑なのよね。子供だとどうだかわからないけど、体質改善で良くなることも多いですし、大きくなったら治ってたってこともよくあるようですから、舞の場合も、病名まではわからなくても、大きくなって元気でいれば、それでいいのではないかなと私は思うのです。病気を利用したちむどんどんが悪いですね。舞も、五島列島の自然に触れて、自然のパワーをたくさんもらったらいいと思います。